今日はですね、ちょっと、皆さんに謝り、皆さんだけじゃない、ちょっとある方にも、なんかな、謝らせていただきたくてね、この動画を撮ってるんですけど、何についてかというと、ついおとついかな、僕が公開した動画で、奈良筆の、羊毛筆、花芯をご紹介させていただいたんですけど、これがですね、本当ありがたいことに、たくさんの方に注文いただいてですね、今、現時点、こちらの花芯については、ソールドアウトになっております。ご注文いただいた方々ありがとうございました。で、僕が何について、謝らせていただきたいかというと、急に動画を出しちゃったので、もちろんこのね、筆を一生懸命一本一本作ってくださってる鈴木さんと、それからそのね、発送の業務とかをしてくださってるリンパ村さんにですね、ちょっと急に こんなことになるとは思ってなかったので、僕も。急に少しね、ちょっとバタバタさせてしまう形になってしまったのが申し訳なかったなと思って。いやね、購入いただいた方々にね、本当に感謝してます。ありがとうございます。なんでこういうことが起こってしまうかというと、これっていわゆる案件ではないんですね。案件っていうのは、僕がその企業様とか、まあ、個人様もそうなんですけど、金銭をいただいて、まあ、コマーシャルするみたいな。そういうことじゃ全くなく、本当にただただ僕が紹介しただけで動画を出してるので、綿密になんかこう前もって連絡とか取ってなかったんですよ。例えばなんですけど、これもし企業案件とかお仕事やったら、しっかりね、事前に在庫の確保とか、あと連絡事を先に全部済ましておいて、万全の体制でね、スタートみたいなことにできたんですけど、本当に僕勝手にご紹介してるだけなので、こんなことになってしまうんだなと。ちょっと反省点でした、それは。職人さんの鈴木さん、それからリンパ村さん、本当に申し訳なかったです。先にね、連絡しておいたらよかったですね。ごめんなさい。で、もう一つ謝らせていただきたいのが、現時点ですね、予約という形になっております。まだこれもし欲しいのに買えてないという方は、今予約ということができてですね。で、やっぱ筆作りってかなり時間がかかるんですね、作るのに。しかも鈴木さんお一人でやられてるので、なかなかね、こう工業製品のにパパパパ作っていけないので、今現時点で予約いただいたら、1ヶ月後先ぐらいの納品にはなると思うんですよ。なんでね、買ってみてくださいってね、動画の中では言ってたと思うんですけど、今、すぐには手に入らない状況になってしまって、本当に申し訳なかったです。前回ね、僕がご紹介したこのね、羊毛筆の花芯は、取り扱ってないんですけど、もう一つのね、板チゲを使った、腰の強い方の、ものは残っておりますので、この花芯は羊毛筆やから少しね、柔らかめ。こう筆のあたりがすごく柔らかくてね、優しいので、そうじゃなくて自分はちょっとね、こう、紙面からこう、跳ね返ってくるぐらい強い、力強く書いていきたい。腰がものすごく強いのが欲しいっていう方は、僕ちょっとまだ試したことはないんですけども、そちらの加水という方を。そちらだったらまだね、少しお高めになりますけど、残ってますので、そっちを買われてみてもいいのかなと思いました。まあ、使ったことないんですけど、多分ね、こんな素晴らしい筆を作られる方ならね、どの筆を買っても満足いただけるんじゃないかなと思うので、腰が強めの筆をお求めの方はね、こちらにもそちらを買った方がいいのかな。そちらはまだ在庫がある状態なので、また見てみてくださいね。まあでもありがたいです。なんかこうやってね、ちょっとでもその職人さんのね、ちょっと今回はあまりに急に宣伝しちゃったので、すごくね、お仕事も大変になっちゃって申し訳なかったんですけど、なんか僕のこの感動をね、皆様に伝えることによって、少しでもね、微力ながらもなんかこう、難しいと言われてる産業の、応援をできる形にはなってるのかなと思ってね、それは本当に嬉しい限りです。皆様ありがとうございます。はい、以上です。いや、もう本当ね、申し訳なかったですね。もうちょっとちゃんとせなあかんな、最初にね。というわけで、今ね、ご予約いただいてる方、それからこれからご予約いただこうと思ってる方、順次、出来上がり次第、購入いただいた方、順に発送に入っていってると思いますので、1ヶ月それ以上待っても大丈夫だよっていう方は、ぜひぜひリンク概要欄に貼っておきますので、そちらから、購入して、まあ、ワクワクね、こう家で待ってるのも楽しいかなと思いますので、よければね、興味ある方は、前回の動画も含めてご視聴くださって、ご理解の上お買い求めくださると嬉しいです。で、職人さんもね、メッセージをいただいてて、リンパ村さん経由で、これは馬力入れて頑張らなあかんなとおっしゃってるらしいんですよ。まあ、喜んでくださってるならね、僕も嬉しいですね。少しでもこんなね、素晴らしい筆作ってくださってることへの、感謝の気持ちになるかなと思うとね。まあ、だからこうして一つ言えることは、本当に僕、自分のこれは良かったなとか、紹介したいなと思うものしか動画にしていかないですし、これからもね、そういう案件、例えば、全く自分が知らないものをお金いただいたりね、
して、紹介することっていうのはないので、その点はね、僕の、言ってることとかをね、信頼して聞いてくださったらありがたいかなと思います。だって嫌やもん、自分の知らんもんをね、なんぼお金いただいてるからって言って、人様に紹介してさ、それがそんなに良くないもんやったりしたらさ、なんか嫌じゃないですか。だから必ず僕がちゃんと使っていいものしかね、紹介しないですし、もし画材紹介とかで悪いとこがあったりしたら僕正直に言ってますからね。そういうこともなんか言いにくいじゃないですか。言ってもいいんかもしれないですけど、お仕事としてやってるとね、どうしてもなんかそこは、まあちょっとなんか、良くないけど、まあええことにしとこうか、みたいなね。そういうことになっていくのが嫌なので、もしね、そういうお声掛けをいただいても、そういうことはしないでおこうかなと思ってますので、これからもね、画材紹介だけは、信用してね、見ていただけたらありがたいなと思います。もう本当申し訳なかったです、今回は。急にね、しかも何も言わんと動画出すのあんま良くないなと思いました。本当に。はい、それではね、いつもありがとうございます。皆さん動画見ていただいてね。前回のね、動画もたくさんコメントいただけててね、ありがとうございました。ちょっと返信作業がね、なかなかね、できなくてね、申し訳なかったんですけどね。また、順次お返事させていただきますので、よろしくお願いします。そうやな、今日はもうこれだけなんですよ、本当に。申し訳ない。今日ね、ちょっと時間がなくて、そして、なんかもう一個ね、絵の動画を撮ってリリースしようかなと思ったんですけど、ちょっとね、今日ね、僕、京都府北部の舞鶴市というところに住んでるんですけど、引き上げ記念館っていうところがありまして、終戦後、各地にね、進駐してた、日本軍を、日本に、戻す、引き上げっていうね、事業があったんですけど、それを行った一つの地が舞鶴なんですね。それをね、終戦記念日には間に合わなかったですけど、まあ、この時期、ね、夏ね、夏ってなると、やっぱ日本人ね、いろいろな、感慨深いこともあると思うので、その時期に合わせて動画リリースしたいなと思って、今日ほんまに今日の今日、今さっきですよね。母親と一緒にね、引き上げ記念館を、撮ってきてますので、今週の Vlog、日曜日ですね。しあさってか。に、リリースしますので、そちらもね、良ければね、プレミア公開見てくださったらありがたいです。まあ、なんか、面白おかしい、楽しい動画には絶対にならない、まあ、内容からしてそうですよね。ならないんですけど、ほんまにね、日本人なら特に、知っていただきたいこととか、僕も新たにね、学び直したこともあるので、なんかそういう面でも知っていただきたい動画にはなったかなと思います。よければそちらを見てくださいね。以上かな。はい。だけなので、ぜひリンパ村さんもね、まだまだね、他のね、道具とかも紹介しているところなので、これからもね、いいものがあれば、リンパ村さんのところはね、信頼を受けるところなので、紹介していこうと思いますので、その時はちゃんと事前に連絡してね、綿密に計画立ててやっていこうかなと思いますので、よければ、皆さんも職人さんと共にね、リンパ村さんを応援してくださったらありがたいです。ありがとうございます。予約いただいた方ね、ちょっと待っててくださいね、本当に。なんかバラ売りもね、注文してくださった方々がたくさんいたらみたいで、そちらもね、本当にね、遅くなってしまうんですけど、しっかり対応させていただきますということで、リンパ村さんからご連絡いただきましたので、皆様にお伝えしておきますね。はい、本日も最後までご視聴くださりありがとうございました。またお越しやす。つらら、よろしくな。はい、ずっと行きたかったんですけどね、今日やっと引き上げ記念館行くことができました。いや、まあ、楽しいとこじゃないんですけどね、すごく勉強になりました。なんかいろんな思いが交錯しましたね。もう閉館ギリギリに行きましたよ、またね。今度は早く行動しような。